誤解されてると思うんですけど、はい、下ネタだけが好きなわけじゃないですからね。私も今友達もいない恋人もいないのですごいちょっと刺さる。ないない二平さんがその写真集出すなったら大人のスクミズとかありなんですか。リノベってエロ本ですか。絶対違います。違う、二平さん、それは忘れます。今の違う。皆さんこんにちは、二平ゆかです。はい、というわけで本日のゲスト、はい、二平ゆかさんです。よろしくお願いします。すごい、なんかウキウキしちゃいますね。もうウキウキしてますよ、はいはい、我々今、はい、新宿のブックファーストさんという本屋さんの前にいまして、はい、二平さんはどうですか、普段本とか読まれたりするんですか。本好きでよく読みますね。小説をよく読んだりするんですけど、このブックファーストさん自体は初めて来るので、うん、ワクワクしてます本当に。はい、なんか二平さんといえば正直僕佐久間さんのノブロック TV で、はい、初めて知ったので。そうですよね、そうですよね。なんかあれだけ見ると、はい、うんうん、本読まれるってイメージが全くなかったので。なんか皆さん誤解されてると思うんですけど、はい、私がその下ネタでね、あの笑ってるっていうイメージみたいな、はい、下ネタが好きみたいなイメージあるじゃないですか、はい、私は笑いたいことに笑っただけで、別に下ネタだけが好きなわけじゃないですからね。ちゃんと他にも嗜好品がありますから。そういう、ね、ことじゃないですよ。下ネタは確かに笑いますけど、はい、本だって大好きですよ。下ネタだけじゃないぞ。だけじゃないですよ、やめてくださいもう。今から1万円お渡しするので、その1万円でこう二平さんが好きな本を買う様子に同行させていただくという企画になります。夢じゃないですか。夢夢じゃないですか。はい、ありがとうございます。ゆきちーゆきちー、ありがとうございます。あのちょっと言い方あれですけど、はい、人の金なんで。人の金だから、やっぱ普段自分が買わないけど、はい、気になるみたいな本もバンバン買っていきたいですね。人の金だからこそ、人の金だからこそ、企画だからこそ。わかりました、じゃあそこも含めて自由に買い物してください、はい、行ってきます。行きましょうか。はい、お願いします、はい、はい。本屋さんってあれですよね、入った瞬間ひんやりするから最高ですよね。あ、温度、温度、温度がいいんですよ、ね、うん、本屋さんの温度が好きかもしれない。本屋さんの温度ですか。A さんは普段、はい、本屋さんまず入ったら、うん、どこからチェックするとかあるんですか。こうやってやっぱランキングとかされてるじゃないですか、うんうんうん、そこから見るかもしれないですね、はいはい、でももう今パッて目の前に入ったのがこれ。あ、そちらですか。これをね、本当昨日本屋さんで、はい、買うか買わないか買うか買わないかってやって、はい、手に取らなかったんですよ。取らなかった、ね、そう。買うか買わないか。ぶっちゃけたこといいですか、はい、今日企画あんじゃんと思って。企画あんじゃんと思って、しめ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 ということでいいですか。早速これね、今日マストなんですよ。そうですね、ちなみにこの企画でその本買う方2人目です、はい、やっぱりかぶり今爆売れしてるらしいですよね。めぐみさん本当に綺麗で、やっぱ女性としても憧れるんですよね。すいませんけど、かぶりとか気にせずに、はい、わかりました。すいませんけど、はい、はい、ありがとうございます。あ、見てください。はい、佐久間信行です。佐久間さんが絶賛してるわ。佐久間さんが、やっぱ佐久間さんのね、 YouTube で知ってもらった方が多いんですけど、ちょっと一旦置いときますね。それは一旦置くです。それは一旦、難しそうだった、ちょっと難しそうな本なんでね。柚木麻子さんの新書が4月に発売されて、はいはいはい、私柚木麻子さん大ファンで、バターっていう小説で大好きになったんですけど、そしたら、はい、私の友達デカミちゃん、はいはい、デカミちゃんが柚木麻子さんとお友達で、あ、アフタヌーンティーしてきたんですよ。それで新しい小説の話をされていたので、はい、今日はそれもぜひチェックしたいなっていうのは思いながら、うんうんうん、来ました。ゆずきさん、あ、ほら、あった。あ、もう早速ありました。これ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 ね、スーパーマーケッ
の試食販売の人の話なんですよね。いやって良くないですか。全部ダメ、全部ダメとは限らないとか友達もいない、恋人もいない、将来の希望なんてもっとない、私も今友達もいない、恋人もいないのですごいちょっと刺さる。ないないだらけ、ないない、私もないないだらけなので、ないないの人とかの本はやっぱり私もちゃんとまだ全部読んでないんですけど、この一番頭の部分だけ試し読みとかできるじゃないですか、はい、ネットとかで。それパラパラって見た時にもうその時点でめちゃめちゃ面白かったので、これは必ずと思って。これいいですか。はい、兄さんサクサク買いますね。すいません。いや、いいと思います。あのね、結構サクサク女なんですよね。サクサク女、オールノットのサクサク女。もうね、オールノットサクサクなんですよ。いや、あんま聞いたことないです。二平さんはいつ頃からその読書を好きというか、ちっちゃい頃から読まれてるんですか。いや、じゃなくって、はい、舞台とか女優活動する前、うんうん、グループ活動してまして、ギャルキャラだったんですよ。でも全然ファンが増えなくて、ギャルとギャップで見せられるものってなんだろうと思ったら、はい、本だなと思ったんですよ。めちゃくちゃ打算的ですね。だから初めは打算的な意味で本を読み始めたんですけど、それが20歳ぐらい、でもそっからハマったっていうか、結構なんだろう、精神安定剤的な感じになりましたね、本読んでる時間が。すごく。二平さんちなみに写真集とか出されてるんですかね。出してないんです。あ、意外っすね。でも阿部夏実さんが大好きで、昔ナッチの写真集を買ってもらったんですよね。大人のすくみずか。いや、ボソッとやりましたけど、それ気になっちゃう。あ、確かに大人だな。あ、二平さんがその写真集出すのだったら、大人のすくみずとかありなんですか。ジャンルとしてはどんな YouTube ですか。いやいやいや、すいません、普通に聞いてみた。いや、あるわけないじゃないですかって言いたいけど、はい、別になくもない気がしますよね。でも私すくみず着させてもらえるようなキャラじゃない気がするんですよね。この辺はライトエッセイ。エッセイ系ですね。ちょっと気になっちゃうんじゃないこれ。わ、脱ため恋愛。脱ため恋愛、意味ない関係は金輪際やめるわよ。相手のことをリサーチする。するメールの回数で愛情を測らない、彼の言葉に縛られない。なるほどね。理想が高い女。え、本当に確かにね、理想だけが上がっていきますよね。ヒーさん、やっぱこう理想の男性像とか結構じゃあいろいろあるもんな。それが、はい、最近もう分かんなくなってきちゃって、分かんなくなって本当にこじらせてて、はい、自分の好きなタイプとかがもう分かんない、分からなくなっちゃったみたいな。前まではじゃあこう確固たるものがあったりしたんですか。前までは、はい、すごいクソみたいなこと言っていいですか。はい、全然大丈夫です。身長180センチ以上の人が好きでした。本当に、まあ、ね、クソですよね。自分で思います。はい、何これ、大人でなく30歳です。私まだ20代なんですけど、はい、もう30代が目の前になってきて、30歳の過ごし方って何も考えたことなかったなと思いますよね。30までにこれやりたい、うん、とかってなったりするんですか。30までに絶対売れたい。二平優香っていう名前を一人でも多くの方に知っていただくっていうのは、結構自分の目標ではあるかなって思いますね。すごい意志を感じました。はい、圧を、はい、売れます。売れます、売れます。こんなことやってたらダメですね。ダメですよね、本当に。でもあっという間ですよね、こんな早く30代来ると思わなかった。待って、あ、出ました。こちらが虫眼鏡の放送局、私虫眼鏡さん大好きなんです。ですか。最近結婚しちゃってさ、虫さんずっと彼女いないって言ってたんですけどね。そんなことはなかったんですかね。まあいるんだろうなってちょっと思ってたんですけど、その矢先ですよ、岡崎に東海オンエアさんの聖地巡礼をした1週間後ぐらいに
結婚の発表されて、なんか元彼が結婚したみたいな気持ちになりました全然なんかそういう気持ちになりましたね。多分この YouTube 虫眼鏡さんも、はい、もう多分公開された時にはもう出てもらってるんで、なんか一言メッセージあれば言っときます。いいですか、はい、怒られちゃうよ他の番の人に。いいんですか、はい、じゃあ、 虫眼鏡さんのいや、そっか、待って もう一回、いいですか。はい、じゃあテイク2で。テイク2、はい、はい、はい、虫眼鏡さん、虫眼鏡さんのことが好きすぎてですね、毎日虫コロラジオ、虫を殺さないラジオですね、虫さんがラジオを始めてから私の睡眠導入は虫さんの声とともに毎日寝ています。はい、応援してます、買わせていただきます。購入決定、これ読みたい、ありがとうございます。死ぬと、あ、待ってください、占い大好き、占い大好き本屋さん来たら必ずと言っていいほど占い来る、こういう場所に来るんですよ。最近生配信とかでタロットカードをこうやってくれてて、生年月日とか言うと占ってくれるんですよ。だからそのタロットカードには最近結構興味があるかもしれないですね。え、これ買ってみようかな。なんかタロットカードできたらちょっとモテそうじゃないですか。そんなことないか。え、こういうのも買っていいんですか。あ、全然大丈夫ですよ。いいんですか。私これきっかけにタロット始めちゃうかな迷ってる後輩とかに一旦見てあげようかシュシュシュさっとかやりたいですよねわあ、めっちゃ迷うな、こっちかこっちか迷うな。でもまずは基本的な方にしてみましょうかね。うん、こっちの方がなんかちょっとオリジナルカードと本もついてるし、こっちにしようかな。やだ、私これ占い師になっちゃった、どうしようこれをきっかけにじゃあすいません、これもお願いします。はい、ありがとうございます。楽しいですね。漫画はね、あんまり読まないんですけど、うん、はい、こういう企画だからこそみたいな、うんうんうん、アニメは大好きでよく見るので、あー、これも見てた、虫かぶり姫、超あの主人公で、あの出てくるキャラクターがイケメンなんですよ、とにかく、うん、主人公も姫様というか貴族の中の話なんですけど、女子は憧れる世界線ですよね本当に。進撃の巨人ですか。進撃のファイナルシーズンまだあと後半やってないじゃないですか。はいはいはい、気になるわ、見ちゃっていいのかなって感じだけど。ああ、ちょっと最終巻だけ行くんですか。何これ、なんかセットになってますよ特装版って何なんだろう。2009年別所少年漫画誌の連結映像で、あ、ネームが入ってるんですって。ちょっと待って、結構リスキーなことしますね。ですよね、はい、34巻だけ買うのは結構ですよね、聞いたことないかもしれない。リスキーなこと してますよね。はい、まあ、いいと思いますけど、いいかなで、ね、こっちも気になるんですよ。もう今私今もう Now でハマってるのは、はい、もうこの僕の心のやばいやつなんですよね。もうね、女の子がエチエチでめちゃめちゃ可愛いんですよ女の子が本当に女子から見ても憧れの、で中学生なんですけどね、山田杏奈ちゃんが可愛いんですよね。あー、どうしよう、どうしたらいいんだろう、こういう時ってどうしたらいいと思います。とりあえずキープします。とりあえずキープしていいですか。キープします、すいませんこれがいつ頃収録されるかわからないけど、最近舞台で初めての漫画原作の、え、マジですか、出演が決まって、過激少女、え、マジですか、え、過激少女出るんですか。過激少女の私、奈良田愛を、え、マジですかやるんですよ。もうこれが出てる頃には公開されてるか稽古中かぐらいな感じなんですけど、あった、これこれこれ、とにかく原作が好きなので、はい、なんかその原作愛を語ってオーディションで、ちょっとその声優さんの声真似もしてみたいとかして、奈良田愛
16歳みたいな、なんか低めの、まだ舞台の稽古が始まってないからどういう方向性になるかはまだ分かってないんですけど、なんかギャップでやられそうっす。はい、もうギャップでいてこましますよ、もうでもそれが狙いっていうか、舞台とか歌とか見に来たらりえちゃんかっこいいねって言ってもらうことが目標で頑張ってるんで、そんな風に言ってもらえたらめちゃめちゃ嬉しいですけどね。じゃあちょっとこれ自分でも漫画からも掘り下げてみたいなと思ったので、これ買ってみようかな。いきますよ。奈良田愛ちゃんとか他のキャラクターの勉強させていただきます。はい、はい、ラノベを一冊ちょっと買ってみたい。いきますか。はい、ちょっとあっちの奥かな、ここら辺がライトノベルですね。この辺か。鈴宮春日の憂鬱はあの、はいはいはい、エンドレスエイトだっけ、エンドレス、あ、そのシリーズ的にはシリーズは、ね、兄が見てたから隣で見てたかな。へえ、そうなんだ。 SOS だ、懐かしいですね。 SOS だ、懐かしい。チューチューチューって歌ってましたよね。ハレハレ愉快、ハレハレ愉快。ちょっと読んでみようかな、今この時に。どれなんだろう。一巻ないっすね。憂鬱からちょっと読まないとどう分かんないのか、分かりづらいかもしれない。うわー、まさかの逃したな、これ。感がないという。でも私が今、はい、単純に絵で燃えたの、はい、いいですか、これ、この子可愛くないですか。ちょっと病んでそうじゃないですか、ヒデさん。そう、そうですか、そうかな。でもこれとあともう一つ気になったのは、はいはい、これ幼なじみだった妻と高年の夏にタイムリープした17歳妻がやっぱり可愛い。ちょっとこれ気になるな。これはこれもいいですか。これってさ、ラブコメですよね。まあ、多分ラブコメだと思いますね、見た感じは。これいいですか。あ、ぜひぜひ。気になっちゃう。ラノベってエロ本ですか。絶対違います。違う、あ、今それは、あ、それは、それは違う、今の違った。こだまでしょうかって本なんだ。感情の整理ができる人はうまくいく顔。うわー、これ一旦保留だけど、保留だけど入れていいですか、ここに。まあまずは、まあ、これ。あ、それ、うん、タロット。これはね、これはね、あの、自分で占いできるようになるし、うん、なんか仕事に繋がりそうだし、雑談的な意味が。でも本当に大好きなので、はい、自分でできるようになってみたいっていうのはものすごくあるんで、いいですか。はい、いいと思います。もうこれはまず、はい、でもさっきの虫さんのところカットしてほしくないから、はい、確定です。はい、でね、これはやっぱね、自分のね、お仕事にもね、必要だと思うので、これもマストで、ゆずきさんに感想を送りたい。これはもう、はい、今9439円なんで、ラノベがワンチャンギリですか。ラノベ、はい、ラノベお願いします。はい、お願いします。お預かりいたします。はい、1万180円頂戴いたします。はい、180円オーバー。なんでじゃあそこだけ自腹で。自腹で。でもいい。はい。ちょうどいいっちゃちょうどよくないですか。確かドンピシャ。ドンピシャですよね。はい、皆さん持ってます。買いました。はい、ありがとうございます。こちらが二平さんが今日買った本たちということで、はい、うわー嬉しい。この2つは夜寝室に置く本だと思います。お、寝室で寝る前に
読む本、だからザーって読み進めるっていうよりかは自分の生活の一部のように読んでいきそうだなと思うような本で、ラノベとかはやっぱ電車の中でとか移動中とか読みやすそうですよね、はい、だから帰り道胃の一番に読み始めるのはこれかなっていう感じで、これは時間ができた時に一気読みしたい、うわーって見てペハーってなって岡崎行くぞみたいな気持ちになりたい方これは今の自分の舞台の仕事が終わったら趣味の時間がちょっとできるので、はい、その時に一気にやって自分のものにしていきたいなって感じですね。これが本職になってる可能性は次ねもういっぱい数珠とかいろいろつけてくるかもしれないですけど、方向性が変わってたらあそういうことなんだなと思ってください。だって最後もやっぱ過激少女っすよね。これですね、アニメが私はもともと好きで入ったので、まあ、漫画からもしっかり愛ちゃんの部分を感じて誠心誠意これで勉強してね演じていければいいなと思うので、やっぱノブロック TV から入った身としては兄さん本当かと僕はちょっともうマジで舞台絶対見に行きたいです。ぜひあのノブロック TV の前から舞台をやってますので、はい、一応本業女優なのでノブロック TV で知っていただいた方にもこれきっかけにね、はい、ぜひ知っていただきたいなっていうふうに思いますね、はい、なるほど、はい、このブックファーストさんめっちゃ本多いですね自分が行く普段の書店の5倍ぐらいの広さがあったので、でしかもいつも新宿に本屋さんなんでないのとか思ってたんですよ。えなんかわかんない、ルミネとかとかの中には入ってないじゃないですか。ありますよ。いやあります、あるんだそれもブックファースト、あの、ね、私が普段行くあのルミネエストの中とか入ってないですよね。エストの中とかには入ってなかったりとかしたんで、うん、だから自分が行く本屋さんって結構決まった場所だったんですよ、はいはい、自分の地元の本屋さんだったんで、でもここ来やすいですし、うん、帰り道、はい、これから多分自分のたまり場になるじゃないかな、たまり場言い方よくないですねお買い物をする場になるんじゃないかな。あのよくにへいちゃんどこに行ったら会えるんですかって言われて、今までだったら、うん、新宿三丁目の立ち飲み屋が日高屋にいることが多いんですよって答えてきたんですよ、はい、でそこにあの追加です、はい、がブックファーストにいると思いますと答えていきたいと思いますというわけで、はい、今回は三重優香さんと一緒に本屋さん回りました。ありがとうございました。三重さん本当に今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。大切に読ませていただきます。